じゃあ、ね。いいですか。はい、お願いします。はい、やります。参考演算集を見ると、うってなる人の話をします。うってなる人は僕なんですけれども、今年、浜松祭りは中止になってしまいました。残念ながら。はい。浜松祭り、爽やか食べたかったですが、行かないです。で、参考演算集なんですけど、まあ、なんかこういう参考演算子があったとします。まあ、例で商品ステータス判定って書いてるんですが、まあ、ちょっことれは。僕はこれパッと見どういう条件か分からなかったりとか、ネストしているのもまあこれ正しく多分動くんですけど、これは。分からないとかなって、やりたくなると、まあ、このデフォルト NG にしといて、こう OK になる条件だけ筆してとかすると分かりやすいなと思ったり、まあ、このくらいなら参考演算子使ってても分かりやすくあるなみたいなところがあると思うんですけど、これ人の好みによるところ大きいなっていうのを最近ちょっと感じた特出来事があったりとかして、僕の好みを押し付けるわけにもいかないなみたいなことがあったので、まあ、個人的な思いとしては、こう、冗長でもいいから、ちょっとわかりやすく書いてほしいっていうのを強く言えなかったみたいなのがあったところで、そうだ、パフォーマンスを調べて、こう、殴ればいいんだと思っ おて、なんかや完べ全ば悪悪臭臭ででししょ。ょ 逆に怒られるやつでしょ。もし参考演算子のパフォーマンスマイがク悪チけューれニングば、で怒られる。強気に出れるって思ったんですけど、思ったので、雑にパフォーマンスを調べようと思って、なんかループさせてみたいなのを、こう、2つこう、作って比較してみました。使う例と使わない例ですね。で、ループ回数を1回から14回まで、とりあえず回して操作するっていうのをやりました。で、1回から、これ Docker 経由で、PHP 実行して、実行してるんですけど、1回から10、100、1000万、10万、100万、1000万、1億、1億っていうところまでやって、っていうので、こう結果をまとめましたと。はい、テスト PHP1 と2でこう結果を出して、今差分こんな感じでしたよという感じになります。で、こういうふうにグラフができるわけなんですけど、ほら、こう、一番右のグラフを見て、やっぱり使わない方がパフォーマンスいいでしょっていう、こういうふうには出れる結果じゃないなっていうふうに、ちょっとまあなりましたと。多少はこう差はあるんですけど、1億回ループさせないと差が顕著にならなかった。実際もっとちょっとちゃんと調査する方法とか、まあ、正しくないかなと思いつつやったので、ちょっとこういうふうに調べた方がいいよってなるのがあれば教えてほしいんですけど、まあ、結局誤差ですよねっていうふうには思っていて、で特にこう Web アプリケーションの場合、そんななんか10億回とか、あ、1億回とか10億回とか回すのがそもそも悪手なんで、そんなことありませんよね。まあ、重めの処理とかする場合には多少考慮してもいいかなとは思うんですが、そもそもこういう、こう葉っぱの方の話というか、こういう書き方をしたからパフォーマンスが悪くなるってこともなかなかないような気はしているので、もっとメモリーとか、まあ、よりボトルネックになりそうなのは DB とかって話にはなってくるとは思うんですけど、結局、こうパフォーマンス観点で参考演算子を書くのをやめさせることはできないなということになります。ただ、まあ、こう参考演算子をこう禁止したいわけではなくて、さっきも出したんですけど、パッと見でわからないのが嫌で、わかりやすいのがいい。だからわかりやすさが結局大事なんですよっていうところに、まあ、戻ってくるんですけど、まあ、その時に、大変参考になるコードが、本がリーダブルコードっていう本でありまして、一章の理解しやすいコードっていうところに、もう最初からこうコードは理解しやすくなければいけない。コードは他人の、他の人が最短時間で理解できるように書かなければならないっていうふうに書いてある。で、参考演算子の、ことについて書いてある章もあるんですけど、7章で、まあ、制御フロー、if 文とかにまつわるのを書いたりとかしていて、ここには行数を短くするよりも、他の人が理解するのにかかる時間を短くするとか、まあ、基本的には if else を使おう。参考演算子はそれによって完結になるときだけ使おうっていうふうに書いてある。で、さらに、こう、解説っていうところが一番最後にあるんですけど、まあ、自分で書いて他の人に読んでもらおうっていうことも書いてあって、簡潔なコードで分かりやすいコードを書くためには、こう自分が書いたコードを人に読んでもらうということで、まあ、読みやすいコードを書くためのとてもいい機会になるっていうのは、すごいいいことが書いてあります。仲間にも本書を読んでもらって、どうすれば読みやすいコードになるかを共有しておくので、仲間と一緒に実践できる関係は大切だなというふうに思います。
で、おそらくなんですけど、こう分かりにくいコードがいいっていう人は、おそらくいないと思っています。なので自分がこう理解しやすいコードっていうのを意識的に書いて、それをこう仲間とどういうのが理解しやすいコードなのかっていうのを共通認識を作っていくっていうのがやっぱり大事だなっていうまとめになります。なので参考演算子はこうパフォーマンスがうんぬんとか言わないで適材適所使いましょうと。で、まあ、理解しやすいコードを自分自身が書くように心がけて、なかなかこうなんか説明するときにあんま言語化してないなっていうところがあったりとかするので、自分でなんでこれ簡潔で分かりやすいのかなっていうのを、言葉にできるようにしとくのは大事かなっていうのは思っているのと、あとはまあ共通認識を作るっていうところで、なんで理解しやすいのかなこのコードっていうのを、まあ、仲間とかメンバーと話して理解を作っていくっていうのが大事かなと思う。っていうので終わりなんですけど、僕が参考演算子がすごく嫌いになった理由は、一番最初 PHP を始めた頃に、なんかあの本を見てたんですけど、何の説明もなしに参考演算子が確か出てきて、そこで詰まったっていう記憶がすごいこう鮮明に覚えていたので、覚えているので、なんかすごい苦手意識を持ってるんですけど、まあ、ここら辺って知識レベルとか、なんか知ってるか知ってないかで読みやすさって変わる部分もあると思うので、その最後の、その、こういう書き方があるよ。かっていう知識を入れるだけでも全然違ってくると思うので、そういうのをまあキャッチアップさせてあげられる環境っていうのも必要だなっていうふうに思います。まあ、そういうのをちゃんと考えながらやっていきたいなっていうところです。はい、ご清聴ありがとうございました。以上ですね。あの最初の参考演算子の例ちょっと見せてもらっていいですか？3つ並んでるやつ、あれさ、 PHP の割と新しい方だとワーニングが偉いになるよね。違う？なるのかな、ちょっと僕わかんない。なんか参考演算子絡みで、あのほら PHP の参考演算子って他の言語の参考演算子と比べてちょっと特殊じゃないですか。そうですね、結合の順番というか、はい、そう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 。でなんかそれ絡みでワーニング出るようになったりしなかったっけ？なってますだよね、うん、あ、そうなんですね、はい、多分このコードワーニング出るようになるよね。なってますだよね。なるほど、じゃあ点2かな、はい、そうだよね。これ見た瞬間僕はわかんないんで、カッコつけてくれるって頼むと、はい、カッコをすげえたくさんつけるかな。僕もつける、うん、あの、うん、そもそも僕ね、びっくりマークとかですらその掛け算とか足し算とかとの優先順位が分かんなくて、こうやっぱあれっすよ、これを書いていい人はこのなんか全てのこんなんですかね、優先順位を正しく理解できる人っていうやつで、こうえぐい数式をさ出したらさこれどうなんの？これどっちどう語れんのこれ？下のやつはあれじゃなくて、これ、まあ、ハズアイテムとイズオープンドに何が入ってるかですけど、これどっちからなんだっけ？内側のさ、内側のイズオープンドから評価されるの？内側から入ってるじゃないですかこれ。イカする。あ、外側からか。いや、内側から評価されたら楽なんですけどね。うん、え、違うの？普通のと違う、逆ですね。左から評価されるんだ。PHP 以外の言語とは逆のはず。そう、絶対ハマる。はい。じゃあこれ、ハズアイテムを、その評価して、true だったら、この isOpened の参考演算子に行くのかな？普通はそうなるはずだけど、違って、という結合に、はい、そうか、なんかこれそうなんだよね、あの、解説されると、あ、PHP らしそうだよねって思うんだけど、一からこうやろうとするとすごい難しい解釈の使いをするんだよね、PHP ってね。他の言語は内側からなんだよね。全く自信が持てないですね、これは。もうね、あのね、あのあれよ、宇佐美さんが自信持てない PHP の式ってもう無理。あの考えるだけ時間の無駄ですね、これ。あ、そうです。いや、そうなんですよ。でも、おちさん、これがあったってこと？実コードで。そうですね。すごいな。これ書いた人すごいな。多分、はい、ほぼこれと同じコードがあったんで、
で、これ、新しく書かれたコードではなくて、もともとあったコードではあるんですけど。これ PHP7 のあたりで、良さ変わっててもおかしくないよね。そうそう。変わってないですけど、エラー出るはずなので。はい。なるほど、なるほど。いやー、いいですね。いいけど、僕は、本当にかっこいい書いてほしい。あと、コードレビュー来たら、アンドアンドとかで書き直してくれって言いますね、これ。その理由は？いや、単純にカッコつけたところで分かんないので、参考演算子にカッコつけても、はい。確かにカッコつけても間違えるかもね。はい。まあ、アンドアンドつけるのが一番でしょうね。そう。アンドアンドってことはあれだよね、1個の参考演算子に展開してくれってことだよね。参考演算子というよりは論理式だけにしてほしいですね。論理式、はいはいはい。あ、そう、論理演算。それにして、参考1個の参考になるしですね。はい。そうですよね。はい、そうです、そうです。下のパターンか。うん、あ、そうです。あ、これですね。はい。ね。下で書いてほしいです。あ、そっかそっか。書いてたんですね。見逃していた。はい。うん。人間が理解できる形で書いてくださいってすごく思いました。これの下なら読めますね。うん、はい。うん、下のやつはすごい分かりやすいもんね。はい。まあでも人間とはってやつは、やっぱ人間にはさ、上級な人間とそうじゃない人間が。はい。うん、面白い。いい話ですね。俺はあれなんですか、こういう、なんて言ったんですかね。僕今最近 Ruby の案件に関わることあるんですけど、Ruby の案件だとロボコップが来るんですよ。あ、ロボコップが突然こう殴り始めてきて若葉手が泣いてるんですけど、たまに人間全員がこれは違うって言ってるんですけど、ロボコップが通してくれなくてびっくりするんですけど。ありますね。 PHP にはなんかなかったっけ、そういうのってちょっと思ってたんですけど、なかったでしたっけ、宇佐美さん。それはあります、あります、はい、ありますよね、はい、CS、 PHP CS、 あ、そうそうですね、そういうのもあるし、CI とかのスタイル CI とか。ああ、そうか、そうか。あとは、ショーノートにも本にも書いてるやつで、もちさんのところに書いた、あ、そうですね、Easy Code Coding Standard ってやつ、はい。なんで、そういうツールを使って、ツールという神を外部に持つということが、こう、なんだろう、人類の宗教というやつがありまして。そういうツールを神にしたてあげると全ての戦いがなくなるので便利ですよ。うん、まあ、そうだね。そのツールにどういうプリセットをするかでちょっとこう揉めるかもしれないけどね。まあ、それさえ決まっちゃえばね。もうそうなんですよね。さっき言った通り、こうツールに対して人類が反乱することがあるんですけど、まあそこはこう人類の結託で頑張ってくださいとしか言いようがない。僕は何回かやって本当にうんざりしてるんですけど。なんかやっぱあれですよね、PSR2 って言われるともうそれだけでこうしっくりくるから、もう誰か決めてくれよってすごい思うんですけどね。PSR？ PSR なんか十二使えってなってて、最近十二導入しました。言えばなんか危険な人の危険なスイッチを押してるような感じが。PSR、だいぶ僕多分初期の頃に PSR に飛び込んだまんだと思うんですけど、マジで PSR はもうどうでもいいなって気分になってます。いやでもあれですよ、やっぱコーディングスタンダードでとりあえずこうなんていうのかな、これが標準だよって言われるとすごい助かりますよ。うん、あ、そうですね。あ、そういう意味で言うと、それさえも守れない人たちがいるから。うん。それさ、で、それこそあれですよ、PHP CS で、コミットしたときにガンってかけるようにすれば、もうそこで戦争はなくなるんで。うん。と思うでしょ、うん、そんなことはないですよ。うっそ。PSR12 ではまだ曖昧なところがあって、その、ツールが、その挙動が確定しないところあるんですよ。PHP CS Fixer とかも PSR12 のルールがまだ出てなくて。はいはいはい。うん。まあでもあれですよ。正直本当に、タブかスペースかの議論を俺はもう絶対タブだと思ってるんですけど、PS2 なら仕方ないかなって思うようになったんで、やっぱあれはね、世界平和のために役に立ってると思いますよ。それでいうと、PHP Storm が最近のやつだと、コードのデュプリケートをかなりすげえやってくるね、うるさいね、あれね。やるようになって、これマジでみんなやってんのって気分になってるんですけど、どうですか？やってる。
やってるんだ。あでもリファクタリングしてるとすげえめんどくさい。いやこれ全部付き合うの不可能ではと思っているんですけど、みんな付き合ってるんですね、すごいな。まあ、たまにあの黙れっていうボタン押してますけど。サプレス。いやいや、オッケー。長い人たちはこれ黙れってある程度なんか分かってくると思うんですけど、それを新しい人たちに教えるのは難しいなと思ってて、とりあえず PC ストーム使えれば言うんですけど、それ黙らせていいよっていう基準が伝えにくい。まあそうだね、分かる気がします。もうちょっとそこ賢くなってほしいです。まあそういうところよりそのなんていうんですかね、CI で指摘してもらった方が議論できていいかもしれないですね。それ思うんですけど、CI が起こるじゃないですか。CI 無視してマージする人はどうすればいいですか。うん、それはマージボタンが押せないようにしておけばいいわけですよね。まあそうなんですけど、でもなんかすごい苦労して押すんですよみんな。GitHub できましたっけ？それ見たいんだ今。どっちですか、どっちをやりたいんですか。強制でマージしたいのか、マージさせない努力をしたいのか。マージさせない。あそっちか。ボタンをディセーブルしたい。マージさせないはいますよ、普通あの CI が通らなかったらみたいな、そういう話じゃない。そうですね。いやそうなんですけど、なんかこう突然世の中の人がこうこれ通んないけど今これを通さないと世界が死ぬみたいなことを言い出して、ボタンをハックをしてくるわけですね。ソーシャルハックを仕掛けてくるわけですよ。ソーシャルハック、うん、ソーシャルハック。いやいや、はい、難しいですね。落ち着かないけど、なんかね、落ち着くところがないですけど。はい、OK、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。